ください。このねキラッキラと輝いた麺ですよ、ね、こちらを今からいただきます。喉越しが爽やか。麺は細いんですけど一本一本にしっかりコシがあって、噛めば噛むほどしっかりこう、ね、甘みも伝わるような、そういった美味しい麺ですよ、千葉さん。はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。こちらのおうどんの方はそうめんと冷麦の間を目指して作ったこの手延べうどんの中でも極細のうどんとなっております。夏といえば氷でキュッと冷やした冷たい麺が美味しい季節ですよね。そんな麺作りの老舗、創業明治18年という登米市南方にある丸二食品株式会社は、伝統製法だけではなく長年培ってきた麺作りのノウハウを生かして、これまでなんと100種類以上もの麺製品を製造開発、美味しい麺を追求し続けてきた会社なんです。それでは今日は丸二食品さんの麺作りのこだわりにゲーカスコさあ工場の中に入ってまいりました。ここからは高橋さんにご案内いただきます。よろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。はい、それでは最初にですね、はい、あの麺を作る製麺工程をご紹介します。中華室という部屋で麺を作ってますので、はい、どうぞこちらです、はい、お邪魔します。入ってまいりまして、はい、こちらが、はい、中華室です。はい、製麺しているところでございます。はい、どうぞ。ちょっと粉っぽいので気をつけてください。はいはいはい、こちらは丸二食品の心臓部ともいえる製麺室、中華室とも呼ばれ、ラーメン店から注文される特注麺や仙台冷やし中華などの自社製麺、スーパーでよく見かける監修シリーズなど、まあ、様々なタイプの麺が作られているんです。あのお店のが分かりますね。奥中央にございますのが小麦粉を実際にあの練って麺にしていくスタートがあの際から始まります。ちょっと高いところにある、はい、あの大きい何ですかね、はいはい、釜というか鍋というか、はい、あそこで混ぜてらっしゃる、はい、真空ミキサーという機械になります。はい、上に上がります。入ってますか。はい、はい、あ今練ってんです。はい、はい、こちらが真空ミキサーです。今ちょうど中に小麦粉と原材料が入って、はい、あの練っているところですね。なるほど。もうすぐ終わりますか。で、はい、こちらで練ったものが小麦粉がそぼろ状になって、はい、この下の機械に落ちていきます。なるほど。はい、ちょうど今完成しましたので。あ、完成したんですか。はい、いいですか、覗いて。今開きますので。お、開くんですよ。開きます。どういうこと。オープン。あ、いいですかこれ。あ、どうぞどうぞ。あ、なるほど。まだこの状態。そぼろ状に。あ、そぼろ状なんですね。はい、はい、はい。実際にまあ小麦と、はい、乾水と、はい、はい、と塩と、はい、あとお水と入っております。あ、もうそれ、はい、いろいろシンプルなんですね。はい。使っているのはその麺に合った小麦粉と乾水、塩、水だけ。配合によってさまざまな麺を作り出しているんです。でこれをこれからですね、はい、あの伸ばしていって、はあ、こちらの麺棒と言われる棒にですね、あの巻きつけていきます。で巻きつけた状態がこちらなんですが、あ、なるほど。あのビニールにこう入ってますけれども、はいはい、これはどういう状態なんですか。はい、これはですね、あの完成した麺体をこの後熟成させます。はい、熟成させますとその麺の独特な、あの喉越しとか弾力とか、はい、歯応え、はい、そこが変わってきますね。へ、そうなんですか。はい、じゃあ、まあ、できたからってすぐこう切っていくわけにはではないですね。はい、そうなんですね。でこちらの中華室ではですね、はい、その日の気温湿度に合わせて、はい、あの職人さんが配合を微妙に変えながら作っております。はい、へえ、どうでしょう、配合を変えるというのはどの部分を。ここはですね、企業秘密です。続いて、はい、はい、どうぞ。続いてはあの冷凍ラーメンの製造工程をご案内します。冷凍ラーメン、はい、どうぞ。お願いします。なんか少し香りが変わりましたが、はい、今日はですね、はい、田所商店さんの冷凍ラーメンを製造しております。
冷凍ラーメンとは水を使わずそのまま鍋で加熱するだけで食べられるラーメン。これには高度な冷凍技術が必要なんだそうです。ご覧のように初めにスープを凍らせまして、その上に麺を盛り付けて、この後こちらのフリーザートンネルで凍結させます。フリーザートンネル、はい、こちら のフリーザートンネル急速冷凍機は液体窒素を使ってまして、マイナス196度の、液体窒素ガスを含むフィーチャーさせて、で麺を瞬間凍結させます。だいたいでお肉とかお魚とか、はい、そういったものってよく、ね、急速冷凍って聞きますけど、はいはい、おっしゃる通りです。お魚とかお肉ではよく使われる手法なんですけど、はいはい、麺で使い始めたのはちょっと珍しいと思うんですね。なるほど、はい、で大体冷凍するまでに時間はどれぐらいかかるんですか？はい、今ですと、およそ4分30秒、4分半で凍結されます。へー、はい、来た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 来ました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 。おお、一気にもう冷凍されてますよね。はい、カチンカチンに凍ってます。すごい。急速冷凍することによっていいことってあるんですか？はい、実はですね、やっぱり氷の結晶が大きくならずに瞬間的に凍結されるので、はい、その解凍した後の麺の喉越しとか、食感が全く違います。はい、こちらの冷凍技術は今年から導入、美味しさを追求した技術の一つ。さらにはこちらの乳麺は今年発表されたある最新技術を活用して開発した新しい麺なんです。こちらですね、はい、フリーズドライ麺でございまして、はい、弊社で作っていますそうめんを、はい、一旦茹でまして、それをフリーズドライ製法で作りました乳麺でございます。今年4月に運用が開始されたナノテラス、なんと10億分の1メートルというナノレベルで可視化できることで、より細かい分析が可能な最新技術。マルニ食品は食品業界ではいち早くこの技術を活用し、より繊細に美味しさを保つフリーズドライ麺を開発したのです。まあ、なかなかご家庭でお料理されるのがなかなか難しくなってくるお年寄りの皆さん、そういった方にも簡単に手軽に美味しい麺を食べていただきたいというところがスタートでございます。麺のある楽しい生活、暮らしをお届けしたいというのが弊社のスローガンの一つです。食べたい時に美味しい麺を手軽に食べられるように、いろいろメニューを開発して今後も提供をさせていただきたいと思っております。創業しておよそ140年の丸二食品、老舗ながら新しいことに挑戦し日々進化し続ける製麺会社、今後も美味しい麺に期待です。こうやって、ね、作ってる過程見ないという方には全然何かなんだか分かんないんだね。そうですね、でもね、食べるのにはですね、非常にローをね、ローせずというですね、本当簡単に、まあ、いただけるように、丸井食品さんは作ってくれてると、はい、そうですね、今は本当にもうこうやって買って、ああいうやつがもう本当にお店と同じような味で食べられるんだもん、今な。そうなんですよ。で、はちゃさんどうですか？はい、いやもう助かりますね。乳麺とかはお湯で3分そうです。ほら、フリーズドライ麺だからもうお湯かけるだけ、はい、茹でなくていい、だしもついてる、で具もついてる、しかも技術がね。そうなんですよ、技術がね。ひなちゃんも食べます？私冷凍ラーメン、うん、しょっちゅう食べてるんで、もしかしたら知らない間にお店の上で作られたものを食べてるかもしれないです。しかも、ね、食べた瞬間やっぱりお店の味なんですよ。いや、ね、本当にいや、もうそれは追求してるでしょうから。でもね、実はお店からレシピはもらってなくて、開発者の方が食べに行って味をどんどん追求してって完成させてるっていう、てんだ、ね、ですから、まあ、開発者の方のやっぱり舌もね、非常に重要だという技術の一つということは言えるんですね。ね、麺のある楽しい生活を目指して、麺の開発をしている丸二食品をガスコープしました。